次に杉本和美君。維新の杉本和美であります。ありがとうございます。今日はですね、法案審議ということでありますが、前回 の大臣所信でちょっと積み残しというか、ご提言というかあったので、一つだけそれをさせていただいて法案審議という形に進めさせていただきたいと思います。まずですね、新型コロナウイルス COVID-19、思い起こしていただくとですね、今年の1月中国春節、そして2月に入ってダイヤモンドプリンセス、そして3月を置いて4月に緊急事態宣言が発せられるということがありました。で、夏8月1日に第2波のピークがあり、そして、昨日ですね、第3波といわれるこの秋のピークなのか、もっと先にピークがまだあるのか分かりませんけれども、この第2波を超えるような、罹患者数というような状況になっているということで、今日の新聞ではですね、2203という数字だったり、別の新聞では2208という数字が出てたりしましたけれども、何が正確なのか、新聞報道もよく確認する必要があるというふうに思いますけれども、そういった大変厳しいこのコロナウイルスの状況下にあってですね、もう皆さん十分ご案内かと思いますが、防衛省自衛隊のですね、この2月にあったダイヤモンドプリンセスでの対応、罹患者ゼロのオペレーション、これはですね、国際的に見て、台湾の対応、今も台湾は非常に素晴らしい状況にあると思いますけれども、これに匹敵するその防衛省自衛隊の対応で、オペレーションであったというふうに私は認識させていただき、多くの方もそう思っていらっしゃると思いますけれども、菅内閣が標榜されている、いわゆる縦割り行政の打破という点にもつながるかと思いますけれども、このうまくいったことをですね、やはり広く十分認識いただくことがですね、やはりこのピークを抑え目にするし、今後また第4波と言われるようなピークがあったりする可能性も十分可能性もあると思いますので、そういった意味から確認させていただきたいですが、現行ですね、厚労省や地方自治体、あるいはその関連の保健所、並びに各地のコロナ取扱病院、医療施設、これは民間病院等も含んで、あるいは民間の介護、保育の施設等も含んで、そういった方々、あるいは機関、組織に対して、防衛省自衛隊のオペレーションのノウハウを共有すべきと感じておりますけど、そのようなことは実施していただいているかとも聞いておりますけれども、現在どのような状況にあり、よりさらにそれを強めるなりしていただけるのかどうか、この点大事なことだと思いますので、ちょっと確認を大臣からさせていただければと思います。岸防衛大臣。今委員からご紹介をいただきましたとおりですね、自衛隊としては、クルーズ船のダイヤモンドプリンセス号において延べ、約2700名の隊員が乗客等に対する医療支援等を行いました。隊員に1人の感染者も出すことなく任務を完遂することができました。この背景としては、隊員一人一人がですね、細やかな手指消毒、またマスク、そして感染防護衣の着脱など、基本事項を徹底し、厳しい感染防護基準を満たすしっかりとした防護措置を行った、その結果だと考えておるところです。この委員ご指摘のとおりですね、これらの知見や経験を共有するということは大変有用であると考えています。本年4月以降、自治体からの要請に基づいて、33の都道府県の延べ2300名の自治体職員、あるいは医療機関関係者等に対してですね、手指消毒や感染防護衣の着脱要領などの感染防護に関する教育支援を実施してきております。また自衛隊の活動においても、このような知見や経験を生かして感染防護に万全を期した上で活動を実施しているところでございます。例えば令和2年7月の豪雨にかかる災害派遣活動においてもですね、新型コロナウイルスの市中感染が広がる中で活動する隊員の日々の健康確認、
マスクの着用を徹底し、災害被災者等と隊員が3密の状況にならないように、入浴支援や給水支援などを実施することなどによって1名の感染者を出すことなく任務を完遂することができました。防衛省自衛隊としては自治体等からのニーズを踏まえて今後ともこれまで蓄積してきた知見や経験を積極的に共有してまいりたいと思います。杉本君。はい、ご答弁ありがとうございます。防衛省自衛隊の存在、憲法上どうなんだとかいろいろ議論もありますけれども、やはりそういったことをしていただくことをさらにですね、継続強化していただくことによってその存在の、意義といったものが理解促進されると思いますので、ぜひ強化促進を継続をお願い、強化促進かつ継続をお願いしておきたいと思います。次にですね、私もこの安全保障委員会、久々という感じでございますので、改めて、勉強しなきゃいけないということで、言葉の難しさというか、今日は柿沢議員からまた海上の問題というか、米海軍の2045年などの問題についてご提言ありましたけど、単語だけでもですね、ハイブリッド戦とか超限戦とかですね、知能化戦争、インテリジェントワーフェアというような、長島先生は十分ご存知だと思いますが、私にとっては聞き慣れない言葉がやはりこの安全保障の世界にはあるなというふうに思ってますが、そういう一環でですね、今時法案について確認しておきたいと思いますけれども、宇宙サイバー電磁波といった領域、あるいはそれらの統合領域といった分野は極めて重要になっていて、村上議員からは宇宙はどうなんだというような質疑もあったかと思いますけれども、こういった分野、そしてその統合分野についてですね、人材を育成、養成していくことは、喫緊の急務の課題というふうに私は理解しておりますけれども、防衛省のその現状認識と、現在、陸自の高等工科学校はありますけれども、海自空自のですね、育成期間は平成23年度をもって廃止されているというようなことだと伺いました。こういった海空とか、あるいは宇宙サイバー電磁波といった統合領域も含めてですね、この今は陸自だけの高等工科学校でいいのかどうか、海空あるいはそれ以外の統合領域等のですね、ことも踏まえてですね、機関の再興ないし共同機関の設置等必要があるのではないかと私は感じておりますけれども、防衛省の認識を大臣からご答弁いただければと思います。岸防衛大臣。今委員ご指摘の宇宙サイバー電磁波といった新しい領域における優位性を確保していくこと、これは従来の延長線上ではない真に実効的な防衛力の構築という意味におきまして大変重要であると、対抗中規模を踏まえてこの新たな領域における能力の獲得強化、これを着実に進めていかなければいけませんけれども、そのための人材育成、これは重要な課題だと認識をしております。宇宙サイバー電磁波といった新領域について部内の教育や米軍への要員の派遣、国内外の留学等により、これをしっかり人材の育成に努めているというところでございますが、その上で委員ご指摘の人材育成に係る組織等について申し上げますけれども、陸上自衛隊については技術関係の知識技能を有する要員の多数確保する必要があるために、一般装甲補正や自衛官候補生の枠組みで入隊した者の中からですね、技術関係の知識、技能を有する層や士を育成しているほか、高等工科学校を設置し、技術関係の知識、技能を有する要員を高校生の年代から育成をしているというところでございます。一方で、海事空自についてですけれども、一般装甲補正や自衛官候補生の枠組みで入隊した者の中から、技術関係の知識、技能を有する層や士を育成していると
というところでございます。まあ、このように、高等工科学校は陸上自衛隊のみの組織となっていますが、いずれにいたしましても防衛省自衛隊としてこの宇宙サイバー電磁波といった新たな領域における人材育成の重要性も踏まえて、優秀な人材をいかに育成していくかについてですね、不断に検討をしてまいりたいと思います。杉本君。はい、不断に検討いただくということですが、まあ、このサイバーなんかの分野というかコンピューターの分野というかはですね、まあ、年を取っていくとついていけなくなるという一方で、本当に小学校中学校そのぐらいの時からですね、一種秀でた人が現れてきていると、まあ、将棋の世界もそうかもしれないんですけども、まあ、そういった意味でですね、まあ、高等学校というところで、まあ、陸自はありますけれども、まあ、むしろ中学校とかですね、そういう時から本当に人材を作っていかないと、その、いわゆる超農化戦争と中国側が言っているような、まあ、世界でこの防衛を考えていかなきゃいけない世の中になってきているという意味からはですね、まあ、具体的にですね、やはりこのことも考えていかなきゃいけないということを申し上げさせていただきたいと思います。次にですね、今時給与等の引き下げにあたりですね、防衛大臣政策参与という方のことも今法案で図られているということの中で確認しておきたいんですけれども、防衛省内に3人以内置くことができるというふうに謳われておるようですけれども、ちょっと確認ですけれども、これ岸大臣ご就任後ですね、この政策参与というお立場の方の移動などがあったかどうか、現況どうなっているんでしょうかということで、具体的にどのような方が、どのような ご経歴で、何というお名前の方が着任しているのか、ちょっとこの国会の場で確認させていただきたいですし、まあ、加えてですね、大臣が期待されているような役割というのは、もしそういう方々があるとすればですね、どんな役割を期待されて、今、大臣の職にあられるかということを確認させていただければと思います。岸防衛大臣。現在ですね、防衛大臣政策参与につきましては任命している方はおられません。この参与はですね、防衛省の所管における重要な事項のについてですね、防衛大臣に対して直接進言をし、意見具申をしていただくための制度であると、こういうふうに理解をしております。まあ、今後制度の趣旨を踏まえつつ、必要に応じて任用については考えてまいりたいと思います。杉本君。官邸にいろいろそういった方々はたくさんいらっしゃるようなので、過剰にですね、人件費がかかるという点は留意しなきゃいけないかもしれませんが、やはり本当に我が国の平和と安全、そして領土領海領空を守っていただくという意味からは、大臣も十分ご見識をお持ちと拝察しておりますけれども、やはり、まあ、客観的にアドバイスをもらうといったことも考えていただいてもいいのではないかというふうに思います。最後ですね、ちょっと外観で一言だけ、これ防衛省にご答弁いただきたいんですけれども、まあ、一昔前にですね、空自の幹部から、施設、宿舎などの老朽化が激しいというようなことを言われているんですが、昨今はですね、だいぶ改修等進んでいるように聞いてますけれども、この自衛隊のアコモデーションの状況について、外観で結構ですので、ご答弁いただければと思います。防衛省、岩本大臣官房審議官。お答えいたします。自衛隊の施設、宿舎等の老朽化の問題についてのご質問でございます。自衛隊員がその能力を十分に発揮し、士気高く任務を全うするためには、隊舎、宿舎等の老朽化対策をはじめとした生活勤務環境の改善を推進していくことが重要であると認識しております。防衛大綱及び中規模において、自衛隊員の生活勤務環境の改善を最優先事項の一つとしており、これを踏まえまして、毎年度、隊舎、宿舎等の生活勤務環境施設や、老朽化した宿舎の改善を推進しております。引き続き自衛隊員の円滑で活発な活動にも資するよう、隊員の生活勤務環境の改善を推進し、働きやすい環境の整備に取り組んでまいります。杉本君。
はい、ありがとうございます。もう終わりますが、自衛隊員の募集とかですね、そういった点からもアコモデーションについては留意を引き続きいただきたいとお願い申し上げます。以上です。ありがとうございました。これにて法案に対する質疑は終局いたしました。これより討論に入ります。討論の申し出がありますので。